やほりん、こんにちは。今日も安定の美人ありがとうございます。そう、半袖。なんか最近暑すぎて、もう新しい服を出しました。そういえばこれは結構前に買ってたんですけど、これはね、でも女性のファンの方がこれ美穂ちゃんに良さそうってあげてくれてた、ミポメールの返事でやつなんですよ。それなんですけど、いるかな、その、あ、いるくない？めっちゃ清楚、ありがとうございます。これワンピースでめっちゃ可愛いんですよ。それおすすめしてくれてて気づきました。可愛いのがあるって。なんですけど、気づいてますか？ 涼しげで品のある。お、よかったです。なんかね、ちょっと腕だけちょっと透け感のあるやつですね。ザ・お嬢様ですか？ ありがとうございます。リボン、そう。服可愛い、ありがとうございます。多分ね、ももたんさんがおすすめしてくれてたやつです。私ですね。我おじさんじゃなかった。半袖になってしまいました。でもやばい。まだブラウスは半袖が1個しかないから、ブラウスは長袖着るかも、まだ。襟付きが似合いますか？ありがとうございます。気分転換に金髪？すご！ええー。服装可愛すぎる。ありがとうございます。めっちゃ久々、みゆきさん。前髪も、そう、ちょっと薄くして、あと、濡れ感を出すためにちょっと、何、固めるやつつけたんだけど、でもちょっと巻きが足りない？なんかめっちゃ直毛な前髪。何時まで配信？ですね。今3時半だから、4時半までやります。5時からの STU 体操がまた今日もあるので、ぜひみんなそれを見てください。今日はりねちゃんだったと思うので、4日ぶりくらいに来た。おお、数日寝てない？やば。ちゃんと寝てください。ありがとうございます、来てくれて。長袖日焼け防止の意味、そうだね。まあ、外出ないからいいんですけどね、今。 好きだ、ありがとうございます。 一輝とドラさんはアーサも、あ、そっかそっか、ホームページ、いいな、アーサ。私も更新されたい。 まあ撮ってないんですけど、アーサは、次のアーサはまだ撮ってないんですけど、いいな。ミオリンの時はどうなの？いや、みんな一緒です、体操は。STU 体操、毎日日替わりでメンバーがやるので、ぜひ見てください、みんな。IKEA の体操見たけど、そうなんですよ。こういう動きとか、あと、なんか腕をこうやってやる動きとか、ちょっと難しいですね。ああ、プロフィール新しくなってるの。見たい。見れない、今。うわー、見たい。STU48 のプロフィール新しくなってるそうなので見てください。ニックネームのところ変わったかな、私。いや、大鳥ではないですけど、まあ、後々順番を置きます。今日も京都でオレスカミホリー、ありがとうございます。あー、社交心、来年がそう、待ち遠しいです。気にせず近くの公園行ってのんびりしてる？ そう、体操激しいから多分慣れてた頃に私が出てきます。あ、入ってました。変わってました。中美ちゃん入っとったって、やったー。なんかニックネームも変えれますかって聞いて、ダメ元で聞いたんですけど、変えれました。よかったです。 やったー。ぜひぜひみんな新しくなったホームページ見てみてください。オブラック食事中ではない、持ってくれてますこれ。これ光さ、強いけん下げれんのかな？あ、下げれた、光。強すぎと思ってたら下げれた。こんぐらいでいい気がする。みぽも、そう、みぽも残しました。みぽとみほりんと中美ちゃんかな、多分。一日一回は絶対辛いもの食べてるかもしれない。今日もキムチ食べました。が、食べてるかも。 よきよき。ね、なんか光りすぎて、どうしようと思ってたら今帰れました。ここにボタンがついてるんですけど、すごいもんから、ちょっと
遊ぼう。これめっちゃ明るくしたらこんなになってから、明るって感じで下げたらこんぐらい、どんぐらい、こんぐらい、こんぐらい、こんぐらい。みほりん、なかみちゃん、みぽ、あ、そうです、そうそう、嬉しい、よかった、帰れました、嬉しいです。結局私は結構いつも3個ぐらい書いちゃうんですけど、違いが分かんない、なんかね、すごい肌の色も変えれるのがある。 どれだ、これ、これかな、なんか今白と、ん、青と赤の光ってあるじゃないですか、その真ん中が今です。で青だとこれで、うわで赤だとこれ、すごい。これが多分一番今のノーマル、真ん中が普通の光かな。今日も可愛い、ありがとうございます、対戦ありがとうございました。イエイエイ、すごいね、これ新しいの、ちょっといい値段したのでいいやつでした。え、赤がいいですか、嘘、顔赤くなっちゃう。質問は1000人以上でやります。女優ライト、女優ライトです。お高いやつ、いや私のスマホスタンドでは高いやつです。昨日やっと、そう、七並べ当たった、ケイケイさん、めっちゃボロ負けしました、悔しい。今の色がいい感じ、お、よかった。ちょっと前髪もうちょっと巻けばよかった。青はそう、体調悪そうに見える、そうそうそう、ちょっとそうなんですよね。自分の質問答えてもらえたの、あ、答え、なんか昨日答えてたら、これバレおじさんがなんかみゆきさんの質問かもみたいな書いてるのあった気がする。え、どれだったっけ、今のがいい、あ、じゃあそうします。よいしょ、前髪がなんか、これどうしよう、なんかどうしよう、透け感がわからなくなってきて、なんか前髪濡れ感出すのもどんぐらいで布の量をつければいいかわからなくて、めっちゃ見逃して泣いてる。え、どれだったっけ、質問答えましたね。あ、YouTuber、 あ、結構長く答えた質問もありましたね。 YouTuber になったらどのジャンルみたいな、私食べ物系っていうことにしました。なんか大食いもするし辛いものも食べるしみたいな、食べ物系 YouTuber みたいな答えた気がします。他何だったかな。メンバー対戦確率が 1% 以下になったので、あら、当分対戦できない、そんなことがあるの。豪雨に打たれた後の状態が良き、やば、前髪ないですね多分。透け感いいですか、これ、なんか分からん、正解が分からなくてやってるんですけど、正解が分からなくて。もうちょっと巻けばよかった、なんかちょっと長い、目にかかりそうな前髪になっている。私の質問はいつ来るかな、え、多分答えてますよね、もう。そう、よく覚えてる、やった、一緒に YouTuber になろう。お願いします。では毎回1万円企画とかの時はお願いします。みほりんかすれば正解なのか、やった。今日いい感じ、あ、本当ですか、じゃあいい、いい感じ、透け感、夏の知らせ、確かにそんな感じがする。ここもね、袖がね、あの透けてる素材を二重にしてる素材で、めっちゃ可愛いんですよこのワンピース。なんでちょっと女性ファンの方におすすめいただいたものなので買ってみました。少しカットしても前髪巻きたいね、ここにねアイロンがあるんだけど巻きたいね。巻きたいな、よいしょ、さらに可愛い、そう、ありがとうございます。そう、ある程度視聴者が集まった状態で始めようと思います。好きかけ好きイコール最強、よかった、今日は最強。
1万円企画とか言ってみほりん5万円くらい食べれるかも。なんかウーバーイーツって私頼んだことないんですけど、ウーバーイーツ1万円企画とかで頼んでるの見てるとそんなに品数ないですよね。だからウーバーイーツってちょっとお高いのから配送料とかもあって、だから食べてみたいけど5万円くらいいけそうな気がするいつも最高ありがとうございます。オムラッコは気絶してるんじゃなくてこのボードを持ってくれているんですよ割増やっぱそうなんかな、ウーバーイーツってそうですよね。どうしよう、ちょっとだけこう鏡にしていいですか。でもこれオイルつけちゃったから負けないかもしれないんだけど負けない負けない。鏡ここに置いてやろうちょっと待って、あ、いけた気がする。美穂がいない、あれですね、君がいないみたいな曲ありますよね。かわいいデコデコは広いですあ、なんか巻いたら透け感がすごい出た。あ、なんか明るくなりましたよし、オフ、よき、あ、1000人行きました。ちょうどよかったです、ちょうど行ったってことでやっていきたいと思います。可愛い前髪用ってありがとうございます。ってことで行きたいと思います。返事、1週間寿司生活とか最高したい、イエーイ。中身ちゃんの中身、今日も返事していきたいと思います。はい、まだまだ髪の毛は伸ばします。後ろ結構伸びたけどまだ伸ばします、なのでお楽しみに。いきます、バクバク。まず第1問目、第1問目は、昨日は28問目まで答えたのかな、合計で多分。あれ、こっちのどこに書いたっけあ、こっちに書いてた。いきます、前髪の状態良き、お、良き、良かった。ラプンツェルぐらい伸ばせたらすごい。あれ、どこだっけ、ちょっと待って、あ、こっちだったっけ、どこだったっけ、どこだったっけ、あ、あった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 。いきます、1問目ドン。みほりんが思う福岡のよかところは何でした。よかところ、よかがね、いいっていう意味なんですけど、博多弁で。ちょっとオムラッコに持ってもらいます。よかところ、よかところはですね、よかところ、めっちゃいっぱいあるんですけど、いいところはよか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 、そのよかっていう博多弁が可愛いっていうところもあるんですけど、まあでもやっぱりまあ育ってきたからなっていうのもあると思うんですけど、昔から食べてるからっていうのもあると思うんですけど、ご飯が美味しいところですかねご飯が美味しいところと、あとそう、いい人が多いのもだし、おしゃれな人も多くて目の保養にもなる気がするからだと思います。そう、美人が多い。そう、街天神とか歩いてたらすごい美人な人とか可愛い人めっちゃ多くて、なのでその目の保養になるとことか、そうそう、あとご飯が本当に美味しいってとこです。ご飯本当におすすめなんですけど、昨日おすすめしたお店がね、天ぷら平尾とかが空港の近くしかないとか思ってたら、まさかの天神とかにもあったので、天ぷら平尾とか天神大名にもあるので、ぜひぜひっていうのと、あと、あ、なんだろう、あと
まあラーメンとかうどんとかももちろん美味しくて。フォーテートグループがあるのが羨ましい。あー、そういうこと？ HKT。 確かにチェーン店です。そうそう、チェーン店だと思うので。え、横浜にもある？嘘、高尾じゃなくて。そうそう、天ぷらいけるやん。そうなんですよ、いけるのでぜひ行ってみてください。なんか、うん、でなんかアクロス福岡にある天ぷら平尾だけは、他の店はないんですけど、ここだけなんか天丼もあるみたい。めっちゃ天ぷらの話するやんって感じですけど、天丼もあるみたいなんで、ぜひ福岡来たら食べてください。ということで、福岡の良かところは、私はやっぱり一番は食が美味しい、ご飯が美味しいところです。イエイ。そして次、今日2問目いきたいと思います。めっちゃズバズバいきますね。何があってもこれだけは手放せないものはありますか、ということで。手放せないもの、え、これはもうさ、もう本当にこれしか出てこなかったんですけど、あ、ちょっとめっちゃ剥がれそう。これはもうあれしか出てこなかったんですけど、まあちょっとめっちゃいい子ぶるみたいになるんですけど。あ、私の質問ですか。お、これなんで取っちゃったんだろう。よいしょ。これは家族と犬ですね。おむらっこさんじゃないかな。家族と犬ですかね、やっぱり。そうですね、犬も私の小さい頃からいるし、家族もやっぱり、家族は何、この世に一つ、一つっていうか、家族は一組しかいないので。おむらっこじゃないよね、これはめっちゃ剥がれそう。おむらっこは何個でもある。おむらっこは何個でもあるんだけど、家族は一つしかないのでですね。まあおむらっこも家族に入れてもいいですかね、入れてもいいでしょう。おむらっこさん、ふて寝中。ふて寝中です。家族、僕のこと違う。ん、みゆきさん違う。量産型おむらっこなので、まあまあまあ、でもまあ、うん、まあおむらっこも家族に入れてあげましょう。ってことで、何があっても大切な、手放せないものは家族とワンちゃんたちでした。はい、次、次ちょっとページ飛ぶんよな。あと次、これはね、ちょっと私あんまり分からなかったんですけど、ドドン、車の免許を取ったらどんな車が欲しいっていう質問でした。ドドン、この方は多分車が好きなのでしょう。私はですね、車の名前あんまり知らなくてなんですけど、まあ免許も取れるか分からないんですけど、取れたらなんかコンパクトな可愛い色、なんかこういう感じの色とか水色とかのなんか四角い車に乗りたくて、でなんかあのうさぎのマークみたいなめっちゃ可愛い車のやつがあるんですよ。多分え、ラパンかなんかだったかな。いや、ポルシェとかフェラーリは多分もう圧でブーンってなっちゃうので多分無理なんですけど、Gがかかるっていうか、え、ラパンかもしれない、その可愛いっていう私が言ってるやつ、多分そうなんですけど、それですね。それ、うん、見た目が可愛い、可愛い形から入るタイプなので可愛いやつかな。え、なんか車とか本当に分かんなくて、お父さんが乗ってるやつもちょっとよく分からなくて、何に乗ってるのか分からず、ちっちゃい頃から乗ってたんですけど、そうなんで、あ、ルパンの、ルパンみたいな車、前お父さん乗ってた気がする、前いつか忘れたけど乗ってたと思う。ルパンみたいな車もいいけど、なんかすごいブルンブルンブルンってうるさいじゃないですか。私車好きとかじゃないので、ちょっとあまりこだわりがなくて、可愛いラパンに乗りたいなってことにしておきます。リムジンもいつか乗りたい、ぜひお願いします、企画とかでお願いします、誰か。ジーヤが運転お願いします、ジーヤ。ってことで、
フィアットかな、なんだろう、それかな、多分そんな感じかな、わかんないなんで CM 最高ですね、それは最高そして次の質問、ドゥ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 、よいしょ、お落ちそう、あやばいやばい、これ落ちちゃう、これ、あ、これちょっと、もうこの子ちょっとテープ貼り直します、休憩、この子よし、ってことでオムラッコさんとツーショットでいきたいと思います。はい、今日の質問の1、2、3、4つ目の質問いきます。ドン、母の日に天の声さんにプレゼントを考えているっていう質問でした。なんか小声でもいいので教えてって書いてありましたこれはどうしようかなどうしようかな、まあもしかしたらこの配信を天の声さんが見てるということもあるかもしれないので、これに関しては小声でも教えられないですけど、何かあるかもしれませんってことで、さっさとこの質問をめくっていきたいと思います今日の質問1、2、3、4、5、5本目にいきたいと思います。私はお菓子、あ、可愛いですね、それもお菓子セットとかいいですね皆さん、母の身とかの人も、母と一緒に暮らしてる暮らしてない人も、ぜひお母の日は何かしてあげてください、ぜひ内緒です。ということで今日の1、2、3、4、5問目はドン、好きな食べ物1位から3位はカロリー無視でっていう質問でした。おー、これはいい質問ですね、最高ですね。母の日は5月10日だと思います。で最速で終わりました、さっきの質問は。わかりますか今、え、私が好きな食べ物カロリー無視本当ですか、予想してみますか。そば、そばってめっちゃなんかカロリー低そうなイメージやけどねカロリー無視って書いてくれてありがとうございますって感じなんですけど、お寿司、お寿司も美味しいよね、でもね、お寿司も美味しいんだけど、でもこれは本当に迷う、どの食べ物も私は結構全部好きなんで、あ、お餅近いということで3位からいきたいと思います。あ、ちょっと正解が混ざってる。3位はお母さんの作るポテトサラダでしたポテトサラダ結構話題に出てないと思うんですけど、福岡に住んでた時は本当にめっちゃ食べてたんですけど、お母さんの作るポテトサラダも本当になんか芋感がめっちゃあるポテトサラダで、本当に私ポテ芋も大好きなんですよ、太るものが結構好きなんですけど、芋めっちゃ大好きで、じゃがいもが特に大好きで、なのでポテサラ大好きですってことで3位ですそして2位はドゥルルルルルルルダン、ママの作る唐揚げイエーイ、そういう路線、そう唐揚げでした。唐揚げは本当にあの小学生とか幼稚園の運動会の頃からずっと変わらない味で、お家の唐揚げでも味変わらない味で、なんかね冷めてもサクサクだし味濃いしでめっちゃ美味しいんですよ、母の唐揚げ母の唐揚げはもう本当に大好きですってことで、食べたい食べたいです、食べたいので食べたいですぜひね、運動会のね唐揚げとか冷めてても美味しいじゃん、なのでそういいと思います冷めても美味しいんで、本当にみんなにも食べさせたいです、いつかとなると1位も、お、1位は1位は1位は私の好きな食べ物といえばお餅と辛いもの、お餅かける辛いもの、それがあったら最高じゃないかっていうことで、逆さまです、お餅と辛いものが掛け合わさると、掛け合わさるとドゥルル、1位はドゥルルルルルじゃん、お母さんの作る激辛トッポギ、イエーイ反対でした、お母さんの作る激辛トッポギでした。ちょっとさっき正解の人もいました、おめでとうございます。私の第1位好きな食べ物、まあ今のところですけどね、2020年2020年5月3日としてはちょっと逆さまだったな、ちょっと
お餅かける辛いもののトッポギでした。お母さんのトッポギは本当に多分辛めな方なので美味しいです。本当に大好きなので、まあ、1位から3位すべてお母さんの作るものでしたがそうこういう感じで外食より母の料理が美味しいですね。で今のところはこれです。イエーイ、ありがとうございました。やっぱりここに好きな食べ物として書いてるものは入りますね。でも大芋とかも負けてないし、うん、やっぱどんな料理も大好きなんですけど、うん、将来的には自分が作るパンケーキをランクインさせたい。おお、楽しみです。それはスフレパンケーキとかじゃなかったら多分好きですお母さん大歓喜、よかった。そうだといいんだけど。ということでこちらは第3位はお母さんの作るポテサラ、第2位はお母さんの作る唐揚げ、第1位はお母さんの作る激辛トッポギでした。イエーイイエーイ。ということで今日の 1,2,3,4,5,6 問目いきたいと思います。イエーイ、お母さん大歓喜かもしれない。またまた食べ物続きの話題でいきたいと思います。6問目はドン、和食洋食中華ならどれが好きという質問でした。ありがとうございます。海賊たっくんちゃん、唐揚げ食べたくなってきた。それな、食べたい。今日の夕食が楽しみ。あ、今日ね、でもね、朝と昼をめっちゃ近い時間にさっき食べちゃったんで、夜は控えようかなと思ってるんだけど、夜はまあ食べますけどちょっとはこちらはこれ選べないよね本当に。私全部好きなんですけど、そう、でもやっぱり戻ってくるのは和食かなって思うんですけど、和食も大好きだし、それと同じレベルぐらいで、ここにないけど韓国料理も大好きなんですよね。ので和食と韓国料理で迷うって感じなんですよ。韓国料理、そう、韓国料理が入ってきちゃう。和食と並ぶぐらい好きです。韓国料理はスンドゥブチゲも好きだし、トッポギもさっき言った通り好きだしってことで、まあでもまあお母さんの作るってなったら和食ですかね。でもお母さん本当に洋食も韓国料理も上手なので、うん、その日の気分にもよるですけど、まあいつも戻ってくるのは和食かもしれませんってことで、これは和食でした。ありがとうございますこれは当たりません。そう、すいません、当たりないです。ありがとうございました。そして、1,2,3,4,5,6,7 今日もう7問目いきます。7問目いきたいと思います。あ、ケイケイさんハート100個ありがとうございます。ということで7問目いきたいと思います。7問目はどんなアイドルになりたいですかという質問でした。ありがとうございます。めっちゃアイドルみたい、アイドルらしい質問をいただきました。ありがとうございます。どんなアイドルになりたい、うん、あ、唯一無二、確かに、そう、確かに王道、そう、王道、まあね、本当にこの答え王道な答えだと思うんですけど、私はやっぱり笑顔を大切にしたいと思ってるので、このスマイル、笑顔で皆さんになんかエールを送れるようなアイドルになりたいと思っておりますので、これからも笑顔で毎日ショールームしていきたいと思います。よろしくお願いします俺みたいなアイドルなんて照れるな。そうします、ケイケイさんみたいなちょっと面白さも伝えていけるような、うん、頑張ります。超正統派、そう、もう本当にふざけることがなんか得意じゃなくてあれなんですけど、もうなってる、ありがとうございます。届けてますか。じゃあこれからもエール届けますので、笑顔で全力でエール届けていきます。よろしくお願いします。以上です以上です。ありがとうございます、この質問もしてくれてありがとうございます。ということで今日8問目かな、8問目の質問に行きたいと思います。これもアイドル質問ですね、結構。いきます、ドン。1問目、ダンス、歌、MC で目標としている方はいますかという質問でした。ありがとうございます。めっちゃいい質問な気がする、これ。ダンス、歌、MC で目標としている。
これはやっぱりなんですけど、まあ推しっていうのも、あ、これを尊敬してるから推しっていうのもあるのかなんですけど、まずダンスはやっぱり私はカノンさんですかね。磯貝カノンさんです。磯貝カノンさんで、まあ実は MC も磯貝カノンさんなんですけど、なんだろう、 MC の時は磯貝カノンさん、めっちゃフルネームで言っちゃう、カノンさんはなんかあの何、MC の時はすっごい明るくて、そうなんか本当にトーク力のある MC だなって思うし、ダンスになるとなんかかっこいい曲になるとなんか人柄が変わったようにめっちゃかっこよく踊るし、可愛い曲だと笑顔まぶしすぎるしって感じで、カノンさんです。ダンスと MC はカノンさんで、あ、代わりにお礼します、お辞儀ありがとうございます、お辞儀あと、納得ですか、よかった、カノンさんですね。で、お、みちさん嬉しい、踊り方似てる。で、そのみちさん、歌はみちさんを尊敬しております。歌誰かわかる、お、当たりましたか、歌はみちさんでした。私本当にあの、何です、裏声を使わない歌声、なんか全部めっちゃスラスラ高い声が出てる方の歌声が大好きなので、歌声はみちゅさんがめっちゃ好きですので、みちゅさんの歌でかのんさんのダンスを踊りながらかのんさんみたいな楽しい MC をするアイドルになりたいと思います。頑張ります。ミックスボイスっていうのか、そう、地声発声が好きです、めっちゃ。なのでこれそう目指していきたいと思います、頑張ります。ということで、この質問も以上です。ありがとうございます。スタイルは私本当に骨骨の細い人になりたくて、あのマイキューさんかコウコさんか石田みなみさんみたいな体型になりたいですね。スタイルは絶対に無理なんですけど、そこまで行くのはね、一応目標です。はい、次、まあそんな痩せたいとか言ってるんですけど、また話題はまたフード系に戻っていきたいと思います。ということで、今日何個目だっけ、何個目って何、 1,2,3,4,5,6,7,8,9、 今日9問目の質問に行きたいと思います。スタイルいい、ありがとうございます、全然。今日9個目の質問は、ダダン、お弁当に入っていたら嬉しいおかずは、という質問でした。かわいい、この質問ちょっとかわいい、ありがとうございます。これもねちょっとかぶるんですけど、9のふくらはぎ、9個目です。9個目、お正解。私はママの唐揚げが入ってたら嬉しいですね。唐揚げかな、やっぱりさっきのね、好きな食べ物にも入ってる通り、やっぱり唐揚げ、弁当といえば唐揚げでしょって感じで、唐揚げが入ってたら嬉しいですね。あとはなんか、これは手作りじゃないんですけど、なんか小学生の時はケチャップ味の方の、照り焼きソースじゃない方のケチャップ味の方のミートボールが好きでした。めっちゃ米進むやんって思いながら食べてました。意外となんかお嬢様キャラをつけられているんですけど、本当にお嬢様じゃないので、本当にそういう普通のご飯が好きなので、卵焼きはいつも入ってたんで、もう安定って感じで、たまに入ってくる唐揚げやミートボールなどのお肉が入ってると嬉しかったです。ね、小学校遠足は給食じゃないので、遠足の時はあのミートボール入ってるの、ミートボールと唐揚げが入ってたらもう最高ですね。たまにポテサラ入ってる時もあって、もうそれは最高でした、本当に。で、ああ肉もパレード、そう、もうね、お肉だけでいいです。お弁当お肉が最高です。ということで以上でした。卵焼きは塩派砂糖派、めっちゃ迷うけど、やっぱり甘々の砂糖かなって感じですね。やった、お、
親しみやすいみほりん、やった、庶民派のお嬢様、やつしよかった、本当にお嬢様じゃないんですよ全然。なので本当に全然フレンチ料理とか、全然フレンチ料理より米と唐揚げがあればいいって感じなので、そういう感じで唐揚げでしたそして今日、何個目 ?1,2,3,4,5 10個目かもしれない、もう10個目の質問に行きたいと思います。今日、いやいや、ご冗談じゃないです本当に。ということで10個目の質問行きたいと思います。めくらなきゃ。10個目ね、今日スムーズです。このご時世ですが、落ち着いたら一番に行きたい瀬戸内の名所は、という質問でした。ありがとうございます。ね、お米と唐揚げは最高だから本当にそれで生きていきます。ということで10個目いや、宮島とかもね行きたいけど、そう、いい質問ですよね。でもやっぱりこれは行ったことないとこにやっぱり行きたいなと思ってて、あのね、ホームページの行きたい場所でも書いてるんですけど、黒島ヴィーナスロードっていう本当に綺麗な海岸って言ったらいい、なんて言ったらいい、あのね、瀬戸内の声のミュージックビデオの場所なんですけど、黒島ヴィーナスロードに本当にずっと行ってみたいですけど、まだ行けてないので、行けてないままこのコロナ騒動になっちゃったので、ちょっと本当に開けたら行きたいなって思っております黒島ヴィーナスロード、フォートヴィーナスロードで、しかもこの行きたい場所ね、さやかりんとね被ってるらしいんよ。さやかりんとオムライスコラボ配信した時に気づいて、2人でへーってなって、本当に何も合わせずに、なんか合わさったので、いつか行けたらさやかりんと行ってみたいなと思うんですけど、はい、運命感じましたさやかりんとということで、黒島ヴィーナスロードにいつかさやかりんと行けたらいいなっていう願いでした。ありがとうございました犬はずともさん、ハート100個ありがとうございます。ね、最高、よきよきよき。さやかりんとね、服の趣味とかも合うから、なんかたまたま持ってる服も、この服持ってるって前ね言ってくれたのもあったから、ちょっとその服で黒島ヴィーナスロードに2人で行ったら最強なんじゃと思うので、伝えておきます、よろしくお願いします。嬉しいタレゾウさん、ハート100個ありがとうございます。ということで、うん、さやかりんと行きたいですということで、似てるいやいや、ということで今日もう10個答えれました。あと5個ぐらい答えれたらいいかな。今何分だろう。あとじゃあ、あと20分ぐらいなので、多分ちょうどいいぐらいな気がする。で、11個目の質問に行きたいと思います。よいしょ。11個目は、あ、これもパンパン答えれる気がするので、行きたいと思います。ドン。11個目は、坂道グループの中でカラオケで一番歌える曲は、という質問でした。ありがとうございます。この質問はもうすぐ答えれると思うなんかだって、もう私もう、あのね、これはもうあれしかないです。何でしょう。お、ふなっちさん正解。ふなっちさんはやっぱさすがですね。シンクロニシティでした。正解。何せぞじゃないです、オーバーチュアじゃないです、シンクロニシティでした。イエーイ。シンクロニシティはもうね、あれですよ、もう二次審査でもね歌ったので、なのでシンクロニシティかなっていう感じですね。なんか音域も歌いやすい音域ですし、まあでもサイレントマジョリティもちょっと迷ったんですけど、なんかこの中音域の私の声に合う曲ですね、どちらも。まあ一応私はシンクロニシティですね、歌いやすい曲は。ということで12個目の質問に行きたいと思います。お箱です。ありがとうございます。バイトしてたら熱ということで12個目の質問に行きたいと思います。12個目、あ、めくらない。12個目、ダダン。曲のレパートリーに入…間違えた。曲のレパートリーに入れたいと思っている NMB48 の曲はある、という質問でした。ありがとうございます。あら、バイトしてたら熱出たので帰れたので間に合った。熱大丈夫ですか。ちょっと無理せず
聞き流してください。ありがとうございます。オムラッコ生きてますよ。これは多分あの NMB ファンの方だと思うんですけど、僕らのゆきりかゆいゆきりかゆ、いやそれはもう迷ったんですけど、あゼロさんの質問ですよね多分。そうけどなんか前からね、前々からあの何リクエストももらってたっていうのもあって、あとそれプラスあのゆうなちゃんがカラオケで歌ってたっていうのもあって、ちょっとハマりかけている絶滅黒髪少女と、あとあの前多分誰かにおすすめしてもらって聞いたことがあって、なぎいち、あなぎいち、そうなぎいちもそう歌えるようになりたいなっていう感じですね。この2つかな今のところですかね。ジッパーもね、ジッパーも歌えたらいいな。まあなんですけど、なんか歌え、なんか歌え乗りやすそう、歌に乗りやすそうな曲で、そういいなって思うのはなぎいちと絶滅黒髪少女かなって思うので、いつか練習して皆さんに披露しようと思うので待っててください。はい、カラオケでお披露目楽しみにしててください。ということで12問目終わりです。ありがとうございます。はい、その3曲頑張る、ジッパーも頑張る思います。頑張って覚えるので待っててください。ということで次の質問、ドゥドゥン、13個目の質問いきます。13個目は、ドドン、ちょっと裏写りしたかなこれ。今まで見た夢で一番記憶に残っている夢はありますかという質問でした。ありがとうございます。質問じゃない、記憶に残っている、なんか夢って夢見てるときめっちゃ体感するけど、起きたらめっちゃ忘れません、夢って。なんであんま覚えてないんですけど、なんかねすごい悪夢の方が覚えやすいくて、腹いっぱい食べた夢ないんですよね。なんかいつもちょっとしか食べてない夢しかない、食べるやつは。なんで、うん、すぐ忘れちゃう夢って、なんであんま覚えてないので。でもなんか小学生の時に3日連続この夢を見てめっちゃ覚えてるのが、なんか謎の草っぱらみたいなところでなんか歩いてたら後ろからすっごい大きななんかボール、玉、すっごい大きななんか3メートルぐらいある玉に追いかけられるっていう永遠に追いかけられるっていう夢が3日間続いた、小学生ぐらいの時に。その時はもう本当に嫌すぎて寝るの嫌だったみたいなぐらい覚えてるその夢は。本当に何かわからないんですけど、なんかやばいですよね。なんか怖くないですか。え、みんなないですかこんな夢。なんか謎の大きなボール、たまになんかね追いかけられるガンツみたいな、本当に何それ。いやめっちゃ怖くて、本当に3日間連続くらいその夢があって、起きたい、なんかもう3日目ぐらいになると、あ夢じゃんってなって、うわーってな、起きたい起きたいってなるんですけど、起きれなくて、夢なんか自分から起きれなくて、でもきつかったっていう記憶があります。その説は3日もボールを投げ続けてすいませんでした。もうやめてください。本当に、いや本当に嫌でした。本当にずっと追いかけられるので、悪夢は夢見たくないです。なので夢はあんまりいい思い出がないです。ありがとうございました。弾はないけど隠れてたら石田のみーちゃんに見つかる夢、最高ですね。なんか芸能人さんが出てくる夢とかはないんですよね、まだ。なので見てみたい、夢の中だけでもいいから会ってみたいと思いますね。会社で追い込まれてる夢、怖いよね。怖い夢本当に見たくなさすぎて、それを見たくないから寝たくないって時もあるし、ので夢は怖い。本当に何の意味がで何なんでしょうか。調べてみようかな、なんかたまに追いかけられる夢とか。後で調べてみようと思います。熱出た時そうなる、嘘、きつすぎない、熱できついのに夢がきつい、嫌ですね。本当に悪夢はちょっと避けていきたい。ってことで、10、あ何個目の質問だったっけ、
ジュニー、ジュンさん。今日は1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、次で14個目の質問になります。いきたいと思います。そう、今のが13個目でした。正解。14個目の質問、どどん。一期生さんとユニットを組むとしたら誰と組みたいですか？カノンさん以外でお願いしますって書いてありました。米、14個目ですね。米。ということで14個目、カノンさん以外かってなったんですけど、これね、でも迷うんだよね。2人いてですね、やりたい方が。お、1人正解。みちさん正解。みちさんはしてみたい。みちさんもしてみたいし、あと、正解、ソラハさん。正解、ソラハさんもしてみたいなと思った。なんか、その歌方は特に話しやすいし、しかもちょっと推してるし、私、最近。本当になんか、本当に喋りやすい、話しかけやすい方々で、二人とも。ハードル高。いや、本当。そう、あご姉妹っていうのもあります。あの、ソラハさんは。そう。なので、やりたいと思う。あれですよね、ソラハさんとミチさんとトロブさんで、顎っていうか姉妹でした、もしかして。なのでトロブさんの後を継ぎたいなと思い、3人でもいいですね。ユニットとか、ユニットだからね、2人ってことじゃないから、その2方とはやりたいかな。3姉妹でやりたいです、いつか。顎姉妹やりたいなって思うので、これはちょっと叶えたい夢でもありますね。三姉妹でジッパー最高ですね。やりたいです、本当に。これは本当に、なんかマネージャーさん見てますか？お願いします。やりたいです。ってことで、新しい妹、よっしゃ。ってことで、やりたいです。お願いします。みちさんとそらはさんと組みたいでした。ありがとうございました。で、今日は15個質問この配信では答えようかなって思うので、最後あと1つにしようかな、1つにしたいと思います。そうだね、1つにしよう。僕からもお願いします。はい、ぜひ。言ってれば叶うかもしれないので、本当にしたいしたいってずっと言っときます。ってことで、ゼロさんハート100個ありがとうございます。次15個目いきたいと思います。読みやすい、よかった。15個目は、ドン！いきなり話題変わるけど、幽霊や心霊現象は信じているタイプ？っていう質問でした。これなんか前にも答えたかもしれないけど、私こういうの本当に信じてないです。あと、占いとかも信じてないですね。なんか本当に見たものしか信じない。ちょっとここはなんか現実的なんですけど、すごい。で、幽霊とかは信じてないですけど、いつか本物を見たら信じるかもしれないけど、いや、いないでしょうって思ってます。ので、リアリスト。そう、リアリストでいきたいと思います。意外ですか？ほんと？いや、だってなんか占いとかってさ、ジップで見た占いと目覚ましテレビで見た占い違いません？どっち信じたらいいんってなりません？だから、どっちも信じないってことで。そう。頭のいい子の考え、ほんとですか？20歳まで見なければ一生見ないらしい。お、そうなんだ。そうかも。みほり後ろ。いや、仮面なんで大丈夫です。ので、そう。から占いは信じない。いいことだけ信じていいと思う。それはいいと思う。あなたの肩に。あ、ちょっと払います。だから、まあ、でも、お化け屋敷とかはちょっと普通に怖いんですけど、まあ、でも、キャーとかなるほどじゃなくて、うわっってなるぐらいなんですけど、そういう、あんま信じてないですね。だから噂とかもあんま信じてないかな。オムラッコ動いた、みんな。うわ、大丈夫。あの、オムラッコ生きてるんで。占いは一番悪いと燃える。嘘。なんで？いつか変わりますかね、これ。もう、みほちゃんは信じていいですよ。なので、現実というか、なんか目撃したことしか信じないようにしてるので、まあいつかは心霊現象ね、いつか目撃したら、まあ信じようかなって思います。ので今は信じてないです。ってことで、今日の質問はこの15個目で、今日の質問というかこの配信
この配信の質問は15個目で終わろうと思います。ありがとうございました。それでね、今のところそしたら結構半分に近いぐらいに来ました。全部で質問が106個ぐらいあったんですけど、ありがとうございます。今の質問までで43個目まで行きました。ありがとうございます。肩にみゆきがいる。みゆきさんいらっしゃい。テンポいい進行よかった。サクサク答えれました、よかった。まあ、ちょっとはメモってるんですけど、こっちになんですけど、そういい感じで答えれました、よかった。ちょうど時間もちょうど良かったので、今日夜配信もしようと思ってますので、順調、時間配分良かったですか。良かった。15個答えれるようになりました。最初これより長い時間で何個だったっけ、7個とか8個ぐらいしか答えられてなかったんですけど、番組みたいで良かった。そう、この後は宇都宮りねちゃんのルームで、あの STU48 体操、 STU 体操があるので5時からあるので、ぜひ皆さんそれを見てください。ぜひ。なんで私の夜配信は多分7時半とかから始めますので、成長したねって、やった、ありがとうございます。なので、そうみんな5時からは体操してみてください。また質問追加、どうしよう、答えれるかわかんないですけど、一応書いてみてもください。でも、もう2つ以内ぐらいがいいかな。アナウンサー声が爽やかで聞きやすい、おお、ありがとうございます。まあ、また追加したい質問は、まあ今日中に書いておいてください。いつか答えます、またので。話し方素晴らしい、ありがとう。お、答えてくれ、ありがとうございます。答えれました？皆さんの質問答えれてますか？よかった。ワニ太郎さん、ハート100個ありがとうございます。質問楽しい、よかった。そうなんですよ、STU48 体操を覚えなきゃなので、みんな覚えよう、一緒に。ことで。そう、リネタン多分面白いと思う。かな、5時から、5時までに星集めして私は見ようかなと思ってます、また。でトーク力アップ、やった。これを機にトーク力、語彙力アップできたらなと思うので、それでは最後にランキングを読んでいこうかな。ね、時間経つの早いです本当に。ということでランキング読んでいきます。まず22位のみほりん賞はけいけいさんでした、ありがとうございました。七並べ、次戦うときはもっと強くなります。そして13位ももたんさんでした、ありがとうございます。ももたんさん、この洋服。12位シュ&台湾さんでした、ありがとうございます。11位ポニタロンさんでした、ありがとうございます。10位フナッチャーとみほちゃんラブさんでした、ありがとうございます。9位寝てる&無音中ですさんでした、ありがとうございます。8位ジンヤットミホタン推しさんでした、ありがとうございます。7位ゼロアット3曲いつかお願いしますさんでした、ありがとうございます、頑張ります。6位スサンさんでした、ありがとうございます。5位アックンアット自称ミホパパさんでした、ありがとうございます。4位犬八トムさんでした、ありがとうございます。3位クマネパパアット今日も質問コーナー楽しかったさんです、ありがとうございます、夜もします。2位はタレゾウさんでした、ありがとうございました。そして1位は流通の狼さんでした、ありがとうございました。皆さんありがとうございます。ゴールデンウィークなのでお仕事お休みの人も多いかと思うので、ちゃんとみんな来てくれて嬉しいです。パチパチパチ、ありがとうございました。パチパチパチ、夜配信も多分7時半とか8時かどっちか、7時半かなにしようと思うので、あら無音から解放、いらっしゃい。で夜も楽しみに、夜もまだまだ質問に答えていこうと思うので、ぜひ自分の質問まだ答えられてないよって方はお楽しみにしててください。夜も20個ぐらいいけたらいいなって思いますね。のでまた夜配信でお会いしましょうってことで、バイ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 。どこに質問はね、ツイッターでハッシュタグ中身ちゃんの中身で、でももう今日まででお願いしますってことで、バイバイ。19時半です夜。